今回セクシーな白魔女コスプレということでいかがですか。セクシーと皆さん袖を割れればどうなんでしょう。セクシーセクシーなんですかねこれは。前回私は着れなかった側なんですけど今回着ることができてすごい嬉しいです。なんかちょっとずつメンバーカラーが入ってるのがお気に入りです。そうですね、今回も結構本格的なアクションをやらせていただいたんですけど、まあ、寺役の斉藤くんと、まあやらせていただいて、でお互いアクション経験があったんで、なるべくこうなんだろうな、力を抜かないように思い切ってやろうっていうことで、あざも結構作りました。アクションシーンの質問を私が一番答えづらくて、一番この中で運動神経が悪いのでこう自分がやってるのをなんていうの、代わりにやってもらうやつ、スタントの方がやってくれるときにすごく私のどんくさいところまでコピーしてくださってるのに感動して自分でも一生懸命やるんですけど、やっぱこう人から見るとこう映ってるんだなっていうのをちょっと客観的に見れて頑張ろうって思いました。で今回はやっぱり電波組以外の出演者の方も多かったので、そういうところでなんか新たなこうスパイスというか、まあ、男の子と共演をするっていうのも実は僕たち初めてなので、そこでもなんかドキドキしたりしながら、やっぱりこう映像になると一緒に演技してるっていうのがちょっと面白かったりしましたね。はい、やっぱ男の子ドキドキするものなんですか。結構見てる側は結構ドキドキしましたね、うん、頭をポンポンするシーンで、一人で家で見てちょっとしてました。予告だけちょっと見せてもらったんですけど、はい、なんかベロベロって舐めるシーンがあるとか、あれあれ衝撃的じゃないですか。そうですね、舐めた子は今ここにいないんですけど、すごいとりあえず聞きました、大丈夫かって。そしたらもがちゃんだったら大丈夫ですって言われて、あじゃあいいかと思って。そこはドキドキしませんでしたか。いや多分一番緊張しました。はい、さあ今回はもちろんまた白魔女学園ということで、皆さん学園って聞いてこう皆さんも学生時代思い出があられると思うんですけど、厳しい校則ありましたか。すごいファンの方から失笑が、ね、ありがとう。電波組に学園のこと聞いたらあかんでという笑いが起こったんですけど。そうなんです。でも校則だって、校則校則、そうです、自由に発想していただいて、もしこんな自分だったらこんな校則作るなと、好きな校則が作れたとしたら、でも女の子はミニスカにしたいですね。あらだね。なんかどうも制服は大前提欲しいなと思ってて、私服の学校もあるじゃないですか。個人的には制服が好きで、かつなんか太ももちゃんと見せてほしいなっていう。体育自由参加にしたいですね。プールもないマラソン大会もない学校を選んだんですけど、それでもやっぱり日常の体育っていうのはあって、途中からなんか体育をしなくていいコースに行ったんですけど、最初からしたくなかったんですね。はい、そこを自由選択にしてほしい。そう、なんか学校に入った途端、私の身長でバレー部とかバスケ部からめっちゃ声がかかるんですけど、それもすごいプレッシャーがあって、1回目の体育であやっぱいいって言われるっていう、そう苦い経験があるので、体育を